除霊をするか、霊を上に上げるところを作るか、弾き飛ばすか、どっちか。弾き飛ばしたら戻ってくるんちゃう？戻ってけへんよ。弾き飛ばしたままだってずっと結果が分かっとけば、別に外に出たやつは中に入ってけへんから。うん、けどどっちの方が簡単な？どっちも一緒。どっちも一緒、うん、どっちも一緒。どっちが簡単で、どっちも一緒。今日使うもの、はい、こちら、これちょっと近くで打つなんて言ってな、まあ霊力アップ道具1、その1、その2、その3、一緒についてきたと、その4。おお、綺麗。別に別にこれじゃなくてもいいんやけど。だけでしたいと思いますが、こいつも使おうかな。うん、こいつも使っとこう。こいつも使います。指輪、指輪、相手を場所まで移動しましょう。その霊力アップって何なの？え、別にアップせんでもいいか。アップ、力は増幅させるもの、力を増幅させるもの、手作りです。そのものは何なの？何が？そのもの。これ？うん。こいつは企業秘密。あ、そう。うん、言っちゃダメだ。こいつは企業秘密。社長、そこをなんとか。いや。いや。無理。じゃあいいや、早速始めよう。溜めたね。はい、こちらが問題のお部屋になります。撮ってる？撮ってるよ。こちらが問題のお部屋になります。端っこの方ですね。今撮ってる端っこ、女の人の霊がいるということで、らしいんですけど、僕にはちょっと分かりません。カメラ映るかな？映るんです。映らないね。映らないんです。やってる最中に何かあったらいいけどな。あれあれあれ、忘れる。何を忘れる？黒ずいしょうやな。さっき下に忘れた。いらんって言ったよね。あ、いらんって言ったっけ。うん、あれ忘れた。それこそ忘れた。OK です。これで発動が完了いたしました。文字見えへんやろ、これ。見ちゃダメ。
ダメだよ。多分見えないと思うけど。あ、これ私とく言うと私、うん、大丈夫大丈夫、うん、大丈夫いいよ別にふざけんでも真面目にやって、はい、どうした？はい、終了です。何も面白くない。なんで最後センスでファーってやったの？え、飛ばした。いらんもん。そこにおるやつはおったやつはから強かったから霊力がだから邪魔なもんやから飛ばしてでやってる最中にちょっとその辺来てたから一緒に飛ばしてたといや実はね、うん、足音みたいなの聞こえた、うん、でしょね、上がってみる。あ、上ちょっといいですか。変に段差があるけん結構本当に気をつけんと。じゃあここは暗くはできないですね、階段は。そうだね、ここは暗くはできないね。うわ、うわすげえ。すげえ。あ、上ちょっといいですか。変な段差があるけん結構本当に気をつけん
じゃあここは暗くはできないですね、階段は。そうだね、ここは暗くはできないね。うわ、うわー、すげえ。いろんな考えがあるんやけど、発動するのに言葉がいるからさ、うん、どうしてもだから発動するのにもいるし、飛ばすのにもいるし、できるだけ聞かれたくないよね。まあ自分の言葉だからね、うんうん、しかもそれを覚えられたらだって、まあ、うん、どうしても商売としてのいや商売っていうかその人商売とはせえへんけど、その人に、うん、まあいろいろ大変やからさ、見えへん人がなんかな、見えるとか言って、見えるとか言ってとか言って勝手にやってもな、でまあ変なことして俺の仕事増えたりとかもあるし、なんかそれで死に、死にが出たとか嫌やし、うん、一応俺はちゃんとやってますんで、ね、まあ今まで何回かしてきたし、東京でもしてるし大阪でもしてるし、うん、まあできるだけ、ね、聞かない方がいいよ。そやな。そやな。まあ。だから、気をつけてくださいっていうこと。まあ何かあったら、呼んでもらえたら、ね。下手に自分で線方がいいってこと、うん。そうそうそう。で、まあ危ないって言われてる、ね、心霊スポット。うん。ほんまに危ないところは危ないから。ぜひ行ってみてください。いや、ちゃうか。まあほんまに死人とか出るぐらいのやばいところもあるから気をつけてくださいっていうことで、ほんまに意外と知らんところ、有名なところ以外のところが意外とやばいところ多いから気をつけてくださいということで、本当に終了で、終了で、あざした、あざした、お疲れした、お疲れした。